こんにちは、しょい、どうも、衣笠かなとです。よいしょ。はい、今日の動画はですね、新しい会社で僕は今どんなポジションで働いているのかっていうのをお話ししていきたいなと思います。まあ、わざわざですね、この動画を出すってことは、まあ、ただ普通に薬剤師をやってるだけじゃないっていうのがですね、ちょっと分かってもらえるかなと思うんですけど、まあ、およそ数ヶ月前にですね、某最大手ドラッグストアを退職しましたっていう動画を上げさせてもらって、で、まあ、ヘッドハンティングしてもらって今の会社に勤めることになったんですけど、まあ、なんでこのタイミングでこの動画を出そうかって思ったかっていうと、まあ、実は今週の土曜日に薬剤師3人で撮ったコラボ動画が上がる予定なんですよね。まあ、そのためにも編集頑張るんですけど、で、まあ、そこでは抜き打ち財布の中身チェックっていうことをやっておりまして、でそれぞれの役職とかポジションっていうのを、まあ、言ってもらって公開するっていう風になってるんで、まあ、その時にですね、まあ、今後自分のポジションについては動画で話すっていう話をね、してるんですけど、まあ、もう先に出しちゃおうかなと思って今撮っております。で、まあ、早速現在ですね、僕が今どういう役職で働いてるのかっていうと、まあ、実は僕現在店長兼管理薬剤師として働いております。はい。で、まあ、これはですね、まあ、期間限定でっていう話で、まあ、実はあんまり詳しくは話せないんですけど、まあ、前の管理薬剤師さんが育休に入ってて、で、まあ、その代わりに僕がこの数ヶ月間、店長と管理薬剤師を、まあ、代わりにやるっていう状況になってまして、で、まあ、その会社に入ったのも、まあ、社長からスカウトしてもらったんで、一応幹部候補生として、入れてもらったんですよね。なので実はまあこの9月末からですねは広域にフリーで働かせていただくことになりました。まあそれがどういうことかっていうと、まあ今の会社は東京と埼玉と神奈川に店舗を持ってまして、まあそこ全体をですね管轄するようなポジションに就くことになりました。で、入ってまだ数ヶ月ですけど、実際その管理薬剤師の引き継ぎも2日間で、もう怒涛の2日間ですね。でも前の管理薬さんがしっかりまとめてくれてたのもあったんで、まあ、なんとかいけたっていうのと、まあ、なんだかんだ4年間ですね、別の薬局とはいえどもパートとしてですが、まあ、いろんなその管理薬さんの仕事とかも一応陰、まあ、ながら見てるようなこともあったんで、まあ、在庫のやり方とか、まあ、いろんなところですね、まあ、知ってる部分もあったので、まあ、その流れとか前の会社での知識を生かしつつ、まあ、新しい会社でのまあ管理薬剤師の仕事にですね生かすことができたので、まあ、なんとか2日間の引き継ぎで本当にね、まあ大変でしたけど、まあ、周りのサポートもあったおかげで今こうやって特に大きな問題も出ずに店舗を回すことができてるんですけども、まあそんな中でですね、実は同時に並行して今はその営業、僕がその喋ることとかにまあ長けてるっていうのをまあ評価してもらえたんで、そこでやっぱり店舗の開発ですね、まあ、営業、まあ、具体的に言うと開業したいドクターですね、開業医と薬局を結びつける、つまりよく町の内科さんの近くに薬局があったりとかするじゃないですか。あれってその前もって一緒にやっていきましょうねとは言わないっていうか、まあ、そのズブズブの関係は良くないんですけど、まあ、隣に立たせてもらってもいいですかみたいな、やっぱり、まあ、暗黙の了解じゃないですけど、まあ、そういうのがあるわけで、なので、まあ、やっぱりそのドクター捕まえて、まあ、一緒にやっていきたいなっていう風なところですよね。そういう結びつけをやったりだとか、あとはまあイオンモールとかですね、そのモール、大きいモールとかあると思うんですけど、まあ、そういうところに薬局を1個ですねポンと入れちゃうことで、かなり会社としてはですね大きな利益になってくるんですよね。で、まあなんでそういう話してるかって言ったら、その実はそのもうすでにその利益とか純利益とかその予算とかですね、そういう経営的な部分も結構数字を見せてもらって管理する入り口に今立ってて、でそこら辺のこともちょっと計算しながらやっていかないといけなくなったんで、まあ、そういう風な思考で視点でやらせてもらってるんですけど、なのでやっぱりモールですね、つまり不動産屋さんにですねちょっと営業行ってみたりとかして、どこでそのモールが建ってそこに薬局を入れるのにいくらかかるのかとか、でそれかかるような話をまあ社長に言って、そこは銀行と交渉するみたいな話とかがあるんですけど、まあそういうのをやってたりだとか、あとは採用面接をまあこんな僕がですけど、まあやらせてもらったりしてて、まあ視聴者の皆さんからしたらですね、普段そのあんま真面目じゃないというか
結構フランクな動画上げてて、なんかちょっとチャランポランそうに見えるけどこいつ大丈夫なんていう風に結構思われるかもしれないんですけど、まあやるときはやるんで、まあそこら辺は大丈夫かなという風に、まあ大丈夫っていうか大丈夫って周りに言わせられるように、まあ、自分も努力しようと思って今必死に頑張ってる状況ではあります。で、まあ、芸能の方はどうなのって話なんですけど、それはそれで僕が出たいなって思うようなその案件とか作品とかのものが、まあ、転がり込んできたら、それはやっぱり優先して受けてもいいですかっていう話はまあしてるし、まあ、社長も一応そういう形で話を通して会社には入ってるんで、まあ、そこは背中を押してもらえると思うんですけど、やっぱりこれからその広域でフリーで働いていくっていうのになった時はやっぱり責任感もそのあるし、やっぱり従業員家族をやっぱり背負って支えていかないと、まあ、生活保障していかないといけないと思うんで、まあ、自分のやりたいことだけを優先してやるんじゃなくて、会社の業務もしっかりと全うしたいなというふうに思っております。でもやっぱりね、いつも言ってますけど、まあ、視聴者の皆さんって本当にあの僕の、まあ、家族同然というかですね、まあ、その勝手にね僕その思われても困るかもしれないんですけど、まあ、何でもですね僕のことを知っていただきたいなというふうに思うし、こまめにですねこういう報告動画とか上げられたらいいなと思ったので、こうやって動画を上げさせてもらってます。まあ、こうやってですね新しい会社に入って本当初めてですね管理っていうのを任させてもらって、やっぱり難しいこととかたくさんあるんですけど、でももう今までとかパートだったらやっぱ社員さんの人に任せたらいいやんとかね、そういう気持ちもね多少はあったんですけど、まあ今はねもう誰に任せるとか正直もうなくて、そんなすごいとっても大きい会社ではないんで、僕よりもねその上の上司っていうんですかねっていうのがもう数人ぐらいしかいない状態なんですね。それやのに結構割と店舗数もあって、そのですね東京埼玉神奈川にある状況なんで、もう誰かに頼るというかもう自分でやっていくしかないっていうのがあるんで、もちろんその調剤業務とかですねその薬剤師としての業務もやってるんですけど、まあ、それだけじゃなくて、まあ、会社の運営業務っていうのも今やってるので、まあ、結構胃に穴が開きそうなぐらい胃が痛くなったり眠れなかったりとかすることは正直あるんですけど、でもそれもですねもう慣れていったら安定していくのかなというふうに思うんで、今ねちょっとこういう動画を出して皆さんには大丈夫かというふうにいろんな意味でね思われるかもしれないんですけど、まあ、そこは大丈夫安心してくださいって言えますし、今後もっともっとですねその会社が大きくなるっていうのも僕の新しい夢一つできたんで、自分の力でもっともっと会社をでかくして、まあ、ゆくゆくは社長になりたいなというふうに思います。でまだ言えないんですけど、動画では新しい挑戦っていうのもやろうと思ってまして、まあ、お前どれだけ挑戦すんねんっていうふうに思われるかもしれないですけど、やってることが多すぎて、ただなんか一個一個やりだしたらもう長く続いてるし、まあ、この YouTube 上げ続けてることも一つのまあ証拠だと思うし、その芸能で言ったらなかなかオーディション通らないこともありますけど、でもやっぱりちゃんと経歴を残したり主演張ったりとかセリフもらったりしてるっていうのはやっぱ結果は出してるし、で薬局でもまあこういったポジションでやらせてもらったり、その今までの努力がまあ報われた結果だと思ってるんで、やると決めたことは全力でやり続けるし継続するし努力するので、またその新たな挑戦もですねちょっと形になってきて言えるようになったらお伝えするので、そこら辺もですねちょっと温かく見守ってください。はい、今日はですね報告動画になりました。皆さんはまだまだ暑い日が続きますが体調いかがですか？本当にね脱水にだけは、気をつけてもらって、この間も薬局の前にですねちょっとおばあさんが、倒れてまして、で僕が おばあさん大丈夫って言って駆け寄って行って、熱中症って聞いたら、いや違うって言って、どうしたみたいな、私休憩中やったんですよ薬局。その薬局の中入ってその涼んで休んでええから入れって言って、僕は白衣も着ず私服でね休憩時間中やったんで一旦駆け寄ったんですけど、やっぱりねそのどこの兄ちゃんかも分からへんみたいな感じで、ここ入ってええでとかね、そのカーテン閉まってる薬局なんですけど、でも瞬時にねそんな薬局なんて判断できないじゃないですか。なので何や君みたいな目で見られて、で
僕薬剤師なんでって言ったら、あ、薬剤師なんかみたいな感じの反応されて、でまあちょっと足が悪かったみたいなんで、まあ、一緒にちょっと薬局なんか連れて行って、でタクシー呼んでみたいなことをしたんですけど、本当にね、皆さんの体調管理だけは気をつけて過ごしてください。で何かね、本当に病気とか薬のこととかで、まあ、分からないことがあったら、まあ、そのコメント欄とか DM とかですね、まあ、何でも対応するんで相談してください。はい、ではですね、報告動画となりましたが、まだチャンネル登録していただいていないそこの皆さん、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。では次回は抜き打ち薬剤師の財布の中身チェックでお会いしましょう。バイバーイ。